犯罪というやつは全く手を焼かせる。スピード時代の現代では世界を股にかける例が少なくないために、 ICPB 国際刑事警察本部がある。俺は世界有数の大都市東京に派遣された本部からの秘密捜査官。使命は秘密指令を受け、犯罪に向かって真っ向から対決することだ。だが決して秘密捜査官としては登場しない。つまり商業カメラマン堂門桜、この俺はあくまでも影を追うプロファイターなのだ。おさる君、今夜はシンバルを叩かないでくれよな。いい夢を見るんだからさ。船長だってね。ユイよ、俺はなもうケチな仕事やらねえんだ。海は広いんだ、もっとでっけえ仕事があるんだ。俺の夢はよ、こんなおめえでっけえ船に乗ってよ、太平洋を乗り切ることだ。戻ってくんなくちゃ船は動かねえんだよ。しつこいなおめえも。誰が何て言ったって俺は連れ戻すって約束したんだい。さあ帰ろう。うるせえ。
人はちょっと先輩だとも下で寝たら息になれやって。ちょっとから腕が立つからってでけずすんじゃねえや。かろお客さん、喧嘩なら表でやってくださいよ。船長に行ってくれ。俺らも船降りるってな。あばよ。ねえ、一緒に海の夜風を吸いたいわ。潮の香りは俺が一番好きなやつだ。なんて名だい？マッキー。いい名前だ。きっと心も優しいんだろうな。なぜ俺を誘ったんだ？仕事よ。仕事？ええ。これを最後にしたいんだけど。どんな仕事だ？言えば、私は殺される。素晴らしいところへご招待しましょうか。素晴らしい夜のためにか。え。取っとけよ。何、人後悔すりゃそんな金何とでもなるさ。あんたさっき言うと殺されるって言ったな。あんたにも事情はあるだろうな。早く抜け出すんだな。そんなこと親身になって言ってくれた人、あなただけよ。あなたと初めて会ったような気がしないわ。あなたって優しい人ね。シャワーでも浴びてこよう。名前は道門桜、戦歴10年、商船大学だよ。